不動車の定義みたいなものがあれば教えてください。難しいですね。一口に不動車といっても理由は様々ですからね。例えばどんなものがあるんですか？旧車王の場合だと事故車、故障車、長期間の放置、バッテリー上がりなどになります。あとは定義で言うと車検も含まれるみたいですが、旧車王の場合だとあくまでも動かない車になります。車検切れが含まれるのは意外ですね。でも買取価格はやっぱり安くなってしまうんですか？全然そんなことないですよ。旧車王は自社工場でどんな不動車でも直すことができるので、他社よりも全然高く買い取ることができるんですよ。そしてこのノウハウこそが旧車王の真骨頂であり、揺るぎない専門性と実績の源泉なんですよ。